僕は190日後に仕事を辞める男。4日目。昨日の池上さんの本、なぜ僕らは働くのかには救われる気がしたな。ライフイベントに合わせて自分の生き方を見つめ直し、その時の自分に合った働き方を考えることが大事なんですね。僕のこの後のライフイベントか。自分については退職、子供に関しては進学、結婚、孫の誕生、親に関しては介護。でもですよ。お金の準備ができれば、どれも楽しいイベントにできそうじゃないですか。子供に合った高校、大学を一緒に考えたり、親孝行したり。お金だけじゃなくて、時間もあれば、逆にライフイベントを作っていけそうじゃないですか。海外に移住したり、親も誘って旅行したり。なぜ僕らは働くのか、どのように僕らは働くのか、退職まであと186日ですから、しっかり向き合っていきたいですね。よし。とりあえず、AI に聞いてみよう。